スーパーマリオメイカー100人マリオチャレンジ、とても難しいっていうのが実装されたんで、早速やってみましょう。難しいであんだけ苦戦してんだから多分100人じゃ届かないんじゃないかな。たとえ6ステージとはいえ、とても難しいってどれほど難しいんだろう。これ俺詳しくは分かってないんだけど、簡単、普通、難しいってコースの方でもあれされてるじゃないですか、分類されてるじゃないですか。だからそっちも多分とても難しいが増えてると思うんだけど、うわ、こういうタイプか。このでもその基準が分かんないんだよ。まあ確かに簡単なやつは確かに簡単ですよ。確かに簡単だけど、難しいと普通の違いが意外と曖昧だったりするなぁとか思ってたんですよね。だからこのとても難しいも、難しいとどれくらい隔たりがあるのか気になってはいたんだけど、気になるところではあるんだけど、どっちかなこれ。降りて確かに右には行けるけど、なんか違う気がするな。あ、まあ青いの復活するからね。これ入ると多分あそこに繋がるんだろう。ないっすね、ないっすね。じゃあ入ったらどうしよう。土管に伝って、おっとっと、土管に伝ってすぐ右に飛んでみる。いや、降りれたね。オッケーオッケー。おお、ビビった。へい。うん、ここら辺から孔明地獄と予想、孔明があると思ってやってます。これは孔明ありそうねえのか。へい。よしよし、なんか出てくるのかな。ボムヘイちゃんか。でもこれ入るじゃなさそうだよね。だって途中だったもん。ほら、なんか右あるもん。こここそ孔明だろ。へい。ねえのか。うわ、そうなってんのね。まあ、積んだな。帰れねえな。本当にここか。なんか違う気すんだよな。お、合ってたね。よし、オッケー。やったー。時間かかったな。2回くらい裏で死んじゃいました。多分カットしてると思うけど。難しいのは最初だけ。うん、確かに最初だけだったな。100人マリオメーカーの神髄はさ、あれですよね。この作った人との、なんていうのかな、心理的な勝負もあるよね。それが辛いんだよな。ルイージマンションだ、多分。真ん中の単語はごめん、ちょっとわかんない。今日はテレサな日なんだな。なんかある？ないね。ふう。カロ。テレサ。孔明、気にしながらやんないといけないから大変だ。あ、やばい。あれがなくなる。あぶね。ほ、今乗ってるやつはあれだよね。壊れるよね。あぶね。どっちもいけるんだったら上が正解な気するわ。迷路的な感じなのか。普通に考えて難しい方だよね。むずそう。やばい、骨が。もちっ！待つ。よし。おっと。あっぷね。いい反応見せた。日本代表並みとは言わなかったけど、いけなかったけど、いい反応見せた、今のは。ほっ。うわ、ここもむずいな。まずい。ナイス。道作ってもらえたのは助かりますね。キノコ出さねえかな。ちょっとキノコ狙ってる、さっきから。これもいい防御、あれにはなるね。これ下いいのかな、落ちて。よし。怖っ。
こわ。これはピョンスピョンスで行った方がいいのかな。ピョンス、ピョンス。オッケー。どっちだろう、下かな、右下。一応こっちも行ける。でも何もないね。ないっすね。ない、ないっすね。これ何のために作ったんだ。なんかあるんだろうな。あ、やべやべやべ。よし。ほい。どうする。あぶね。ギリギリいける高さ。あ、違うか。左に寄せるのか。これで向きを、ていうか高さをちょっと調節？あれ？これダメだか？いや。お前を使えばいける！オッケー！うっこわ。ははは、もったいね、もったいね、ミスった。ミスった。なんとかバブルたちのおかげで1チャッパーできたか。ああ、時間取られた上に。でもまあ、とても難しいってほどではないか。100人マリオでいけるギリギリの難しさ。いや、でも、あ、ちょっとやっぱ曖昧なところはあるんですね。とても難しい。単純だけど、君できるかな？時間制限経過。おっと。いいよ、順調でーす。全く問題ありません。今んとこ、わあ、危ねえ、今死だと思ったわ。ははは、危ねえ。やっぱフラグだったな。お。ここ。おー、そういうことか。はい。はい。ほい。オッケー。あ、やばいな、これやばいな。はい。落ち着いて、落ち着いて。よし！ほぉー！すいません、簡単でした。嘘。全然簡単じゃない、このコースは。ただ、自分にとっては得意な感じだった。うん。よしよし。いいっすねー。じゃあ次行きましょう。あと2コースか。まあ、奇数は問題なさそうな気がするけどな。やばいやつが来たらやばいな。あー、アップできないか。1アップもできないか。クッパファイヤー、あ、違うね。ん？カメか。アップできるけど、まあいいや。死のリスクの方が、死のリスクの方があるな。キノコ取って、キノコを取って。お、ラッキー、当たんなくて済んだ。ファイヤーマリオになりましたね。これは被弾していけってことだよな。被弾？ヒトゲ？ヒトゲちゃん？チトゲちゃんって言いだな、なんかのキャラで。なんだったかな。おお。無駄に食らっちゃった。ファイヤーマリオ。上に、うわ、ブロス。はい。ヒーヒー。あぶね。でもゴールのあれが見えたな。ここ行って、ここ行って、ヒーヒー。よし。お、スリーアップ、やった。結果プラスになれたね。問題ない。ただ初見殺し系のステージに当たっちゃうと、どうしても、どうしても、ね、孔明とかね。ワナフラワーだったね、完全にね、あれは。これ入ったらあそこだよな。ほっ、ファイヤー。これ入って大丈夫か。ピーか。ゴールに繋がってんだな。おっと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 、危ねえ。でーてーてーてー、よし。
これだな、この下に行くんだな。おおおお、お、食らった食らった。イエーイ、オーケー。多分これゴールだな、予想だけど。イエス。お、そして3アップ、これはうまい。一気に攻略組が90人。ニューアップデートレベルは、おお、なんだこれ。こんなあんだ、いつの間にこんなのが。おっと、ニューマリはやったことないんだよね。だからこんなあったのかな。ほい、ああ、うわ、そうだ、これ3つ取るとポイント取ると鍵になってここが開くんだ。へへー、そんな手腕だ。お、倒すと鍵に。ほんと新しい仕様だな。なんか嫌な予感がするけどな。グロスに鍵持たせるとかいいのか。入るよ入るよ。鍵か、あれは持ってかなきゃいけないんだろう。え、ワッツワッツ。あー、まず右に行けばいいのかな。ほっほっ、スタースター取って届かねえか、危ねえ。はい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 、中間だ。やった、なんで。まあいいや、中間あったし。ここででも中間か。うわ、やばい、攻略組がどんどん減ってってる。え、先見えないパターンか。あ、あった、近くにあった。おお、クッパ。ということは倒して終わりかな。イエーイ、倒さなくても終わりっぽいな。でも近くで撃つ。よし。お、ということはクリアなんだけど、やったー、2アップありがとう。イエス、クリア。いつの間にこんな、あれだけじゃなかったんだよね、とても難しいが入るだけのアップデートかと思いきや、こんな新コースが、新しいギミックがあれされてたとは知らなかった。でん、おほ、めぐみん、やった。それではご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。